地下の防空壕って確かここから行けたよな。入り口が私がさっき見た風景と同じだよ。黒い服の女の子サチが白い手でめちゃくちゃに引っかくみたいに板を剥がしてこの中へ入っていったの。あとは真っ暗になってイメージはそこで途切れたけど。入ってみるか。岸沼君、篠崎さんが気になる？ごめんね、心配して来てくれてありがとう。でも、もうここまででいいわ。戻ってあげて。いや、あいつは大丈夫だよ。また地震かよ。涅槃が拡大して校舎が張り詰めている。知識のセフィラが起動するのも近いわね。あゆみちゃん、止められる？涅槃の中心にいる意識体はきっと人知の及ばないもの。みんなが思ってるよりもあいつはタフなやつでさ、意外と根性あんだよ。だから俺はあいつを信じる。そうね。じゃあ行きましょう。こちらも気を抜けないよ。今さらだろ。あの幸子よりもやべえって言ってもやるしかねえだろが。ああ。ええ。大丈夫？あゆみちゃん。本がないと私。あゆみちゃん、私の肩につかまって。マグマが活動しているみたい。
ありがとう、愛子さん。だいぶ楽になったわ。一人で歩ける。なんだか、校舎の様子が変ね。どうなってるのかしら。ええ、ミスト、どこへ行ったのかしら。早く本を取り戻さないと大変なことになるわ。篠崎あゆみ。マガリさん。本をなくしてただの人間に戻ったね。今なら簡単に殺せそう。そう構えないでよ。ほら、ブックオブシャドウズ取り戻してあげたわ。あ、それ。前にも言ったわね。私はこれを取り戻すために派遣されたって。あなたを影から誘導して手に入れさせてから奪う方法でね。だから私の正義はあのミストとあまり変わらない。あなたの敵であることに違いはないわ。その簡単に人を信じる甘い癖はいい加減に捨てなさい。そんな。ただね、あいつと違ってもうちょっと見たいのよ、私は。この世に私を退屈させない存在がまだ生まれてくるかどうか。ナホちゃんみたいなね。ナホさんがいつもつけていた。うん、バレった。用務員室に死体があったわ。ちょっと貸して、あゆみちゃん。ナホちゃん、ナホちゃん聞こえる？あれは霊具。愛子が言ってたでしょ。ナホちゃんみたいな霊能力の強い人の遺留品には魂がこもって話ができる場合があるの。んで、はい。どうせあなたにしか使いこなせないんだから、今は貸しといてあげるわ。もっとも、それがあなたにもたらすのは幸か不幸かわからないけれど。この本の生まれた歴史は知っているわよね。ええ、お姉ちゃんが話してくれた。あなたがこれから退治してその本に封印しなければならないのは涅槃、すなわちブック・オブ・シャドウズのコア、その意志。それは300年前に起きた集団による迫害殺戮、魔女狩りで惨殺された魔女の魂よ。
悪魔とも通じていたと言われる世を呪う力の強さは計り知れない。そんなものとの対峙でしょ。気が狂うだけでは済まないわよ、きっと。けどまあ、あなたが失敗したら涅槃が広がって、やっぱりこの世自体が終わることになるし。頑張って。コアをその中に戻せるよう祈っててあげる。ああ、そうそう。もう気づいてると思うけど、この空間はすでに天神症じゃない。ルック・オブ・シャドウズの呪いが具現化したものと考えた方がいいわ。何が起こるかわからないから、気をつけて。マガリさん。あなたが敵なのは変わらないんでしょ。なぜ助けてくれるの。バカらしくなったのよ。え、赤い魔術の模様が校舎の至るところに書いてあるでしょ。あれ、うちの教団の人間が入り込んで黒魔術を行ってるわ。幹部の私の命令も受けず、勝手にね。で、みんな何かにやられて死んでた。ぐっちゃぐちゃになってね。高すぎるでしょ。何がムカつくってさ。私をここの調査に行かせておいて、別の調査の連中をよこしてることよ。教祖のババアも焼きが回ったわ。しかも勝手に黒魔術をブーストしてるから、サチもネハンもそれに反応して暴走してる。おかげでこの世の終わりよ。あなたやさやか、ナホちゃんとネチャネチャやってた方がまだ楽しかった。もう見切ろうと思うの、あんなクソバカの集団。私はまだいろいろ事後処理があるから、ここでお別れね。涅槃に合う道は本に聞きなさい。この世界の中心にいるわ。行ってくる。愛子さんはここにいて。岸沼くんたちはいいの？待たなくて。いいな。きっとこれは巻き込んじゃダメなことだわ。一緒にいるとみんな優しいからついてきたがっちゃ。愛子さんはみんなと合流して脱出して。私のことはブックオブシャドウズがあるから大丈夫って伝えて。いいえ、私もついていくわ、あゆみちゃん。どうして。これ以上は危ないわ。今聞いたでしょ。姉が私にした初めてのお願いだもの。できなかったなんて言いたくないし。でも。何を言われてもついていくわよ、諦めて。じゃあメモを残していくわ。Thank you.
み、ちょっとぬたくってくる。篠原さん、ナオミさん、篠原さん、残留思念。そうだわ、日の絵お姉ちゃんから聞いたことがある。よほど強い恨みか霊能力がなければ基本的に霊は喋れないって。だから無意識にその場に染み込んだ過去を懐かしそうに再生するだけ。篠原さん、そこにいるの？あなたの存在なくなっちゃった。そんなことになるなんて思わなかったの。あゆみちゃん、何かがついてきてる。レイ、でも嫌な気持ちがしない。行きましょう。篠原さん、篠原さん、いるんでしょ？何か話したいことはある？現世のことはわからないの？そうなんだ。中島さんはあなたのことをいつも思ってるよ。
行者からは。歩美ちゃん、thank you.
隠れられない。聞こえる。誰か生きてる人がいるのかな。迂闊に近づくと危ないわ。でも
ちゃん、この記号って…やってるの、無茶しないで、あゆみちゃん。なる神よ、この者の罪を清めたまえ。
主は言われた。枯れた木には隠れられない。この娘は池に落とすと浮かばずに沈んだ。不浄なものの証である。違う、私泳げなくて。なんということ。神よ、この者に降臨され、地獄の豪華をもってこの娘の汚れし魂を浄化させたまえ。おお、主のご意志が私をお守りくださる。悪魔の手先を打ち倒します。やめて。何者か。こちらから声が。神父様、ここにいます。けだものの手先が。引きずり出せ。出します。出すんだ。やつめ。悪魔の手先だ。魔女の証があるはずだ。全能なる神よ、人の魂に憐れみを。主よ、この者を打ち捨てる一振りの剣をお与えください。何なの。ありました、この者の首に。やだ。死の魔の元に滅ぼしなさい。アーメン。
行きましょう。ええ。